こんにちは。おおあお猿さんおる。ねえ、猿、やばい、ボイチェン3人と猿来たぞ。いや、メンツと。本当だって。レッツ猿とすぎる。おわあガチの猿後ろにおる。猿、マジでもう、猿うまいんだよな。まずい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 逃げる逃げる逃げるバカじゃね次物するんで。えかすいません許してください次落とすんで。落としたら、もう一回やってください。全部、まだ、全部。もうないよクラッシュパッドも置いてって。やば命しかない。だから。お武器ねえってやばいって